あれ、あそこにいるのって瀬尾先輩とこの前の。温泉もついてて結構いいんだよ。でも部屋数はそんなにないからさ、同じ部屋になるけど一泊旅行しない？へえ、同じ部屋か。そんな先輩、いつの間に大人に。じゃあ枕投げしようぜ。ガキかよ。月刊少女野崎くん。やっぱり彼氏。いや、彼氏相手でもそんなあっさり一泊旅行って。それじゃあ、千代ちゃんも行く？行く！え、さくら先輩？なんでここに。まさかさくら先輩とも付き合って、っていうか二人とも即答って何ですか。普通もっと警戒したりためらったりするべきで。じゃあ三越場は？え、いや、その前に行く場所と宿の場所を教えろ。それから参加メンバーと、あと部屋にドライヤーはあるのか。三越場先輩が用心しすぎ。月刊少女野崎くん。じゃあ次の休みにでも水着買いに行くか。いいね。うん、とか言ってたからなんとなく気になってきちゃったけど。お、わかん、見つかった。若、見ろよこれ。あ、もう、ゆうずき、若松くん困ってるよ。いいじゃん、こいつの趣味聞いてみようぜ。でも、彼氏も一緒でちょっと助かったな。男二人なら俺だけ変態に思われないはず。何も決めてない。あ、ねえねえ、あっちの水着も可愛いよ。どれだ。なんでずっとくっついてくるんだこの男。もしかして変態なのか。月刊少女野崎くん。これどうかな。ああ、いいね、こっちも似合うよね。あ、そっかな。それにしてもあの人付き合いいいな。鹿島くんはこれが似合うと思うよ。ほんと。ちょっと着てみようよ。着たら見せてね。あ俺、着るならこれくらいが限界で。勘弁してください。何言ってんだお前。続くのか。続きます。